まだいい。今日はわざわざ並んでるような。次は上野です。The next station is 上野 JU2. The next station is 上野 JU2. The doors on the left side will open. Please change here for the Shinkansen, the Yamanashi Line, the Keiko Tokyo Line, the Jodo Line, the Ginza Subway Line, the Hibiya Subway Line, and the KT Line. 本日到着遅れまして大変申し訳ございません。まもなく上野です。本日ホームが長野県に変更しております。袖口は左側です。上野上と次は東京に停まります。
まあ、伊豆とかってだけ転入して俺の3パーがさっきしまう分ければいいんだよ。あれってなんか回すのはナビみたいな感じでそうナビで要は勝手にスポットに行くみたいな感じで思ってて案内してくるそうこれが見どころで文系でもちょっと情報より文系だしあとなんか実績みたいななんかこれもそんな感じでした今シェアでなんかその太陽油田出たしみたいな感じで記者みたいなし社内衛星だからなんか BGM あるそうそうその場所に行ったらその場所に